おはようございます。今日はね、足歩行にやってまいりました。遠投のカゴ釣りをやってみようかなと思います。一応台風がね過ぎた後なんで、天気はねまあまあ曇りで、風はねほんと全然ゼロと言っていいほど吹いてないんでね、ここで竿を出していこうかなと思います。ちょっと頑張ります。いつものねお決まりのやつ入れます。今ちょっと釣れました。44センチ灘ですね。これはお持ち帰りします。平がある。平平ずな、平そうだ。雪が見えてきた。なんだろう、あそこにいるな。カンパチか。カンパチっぽいぞこれは。突っ込むね。カンパチでかいじゃん。でかい。よしよし、オッケー。あ、でかいじゃん。いいじゃん。いい方だよ、はじめちゃん。やったね。全然釣れないんで、ちょっとお昼にします。でね、今日はおじさんが買ってきてくれました。お昼です。これをいただきます。
ね、当たりがないっすね。全然釣れないっす。朝だけでしたね。なんかだんだん遠投大会みたいになってきましたね。そろそろ撤収かな。7時37分、残り1人です。なんか食ったね。ちょっと何かわかんないな。カンパチじゃなさそうな感じするんだよね。タイかな。もしかしたらタイ系かもしれない。うん。大事なやつだ。今日は数少ないけど。どうしてる？うん。入るね。はいかな。なんか良さそうだね。うん。タイっぽいね。タイっぽいわ。タイっぽいよ。タイだ、タイ。タイ。いいかそうだ。慎重にお願いします。いい方だ。無理しなくていいから。うん。よしよしよし。今までそこじゃない？うん。結構いい方だね。ゆっくりゆっくりゆっくり。ちょっと待ってね。ちょっと待ってきて。よしよしよし。うん。39ぐらいだね。40。あ、脱走兵。あ、ほんとですか。お、やべえ。めちゃめちゃラッキーっす。3時満潮なんで、そろそろ片付けて帰ろうかなと思います。余ったオキアミをあげるとね、結構楽しいんですよね。いっぱいいろんなお魚が来るんで、見てるだけでも結構楽しいんです。なんかチャリコでしょうね、多分ね。あ、チャリコじゃない。イサキの子供なんだっけ。茶三島じゃなくて。
みんな大きくなってね、みーちゃんに会いたくなってきた。みーちゃん、みーちゃん。自分の釣果がこちらです。これにて納棺です。今日はね、明るいうちにねちょっと帰ってね、みーちゃんにタイとか稲田とか食べさせてあげれたらなと思うので、これでねみーちゃんの料理コーナーも行きます。じゃあ撤収します。こちらがタイとね平ソーダのいろいろごちゃごちゃになっちゃったんですけど、タイと平ソーダをみーちゃんにあげます。はい、どうぞ。よし。みーちゃん。むにゃむにゃ言ってるよ、みーちゃん。むにゃむにゃ言ってます、みーちゃん。食べるの早いね、やっぱり。みーちゃんはね、カツオが大好きなんでね。きれいに食べたね。でちょっと残ってるね。なんか残ってるよ。うん。はい。みーちゃん。ごちそうさまだね。ねみーちゃん。ね。ほい。みーちゃん。どこ行ってるの？みーちゃんのその狙うその先には何なの？これだね。これです。それではね、ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もね、ぜひね、よろしくお願いいたします。チャンネル登録よろしくお願いいたします。でまたね、みーちゃんにちょっとあげようかなと思います。ありがとうございます。いつも見ていただいて。で、ご視聴いただきありがとうございました。